はい、よもぎです。お久しぶりです。超お久しぶりでございます。今日は新アイテムを作ったので、それの紹介でちょっと動画を撮らせていただきました。ちょっとね、平日は仕事してて、夜7時に帰ってきて、そっからご飯とかお風呂とかやってたら、もうアートする時間とかもなくて、全然動画も撮れてない状態やったんやけど、ちょっと合間を見て、ね、動画を新アイテムを作りました。アリエクを見てたら、このチョコベビー型のケースの一体型のやつが販売されてて、まあ、こんなんじゃないんやけど、まあ、こんなんに近い感じで、チョコベビー、これ入れんけど、チョコベビーのケースをセットして、まあ、手軽にハンズフリーでビーズ直せるっていうやつを見かけて、それが2000円ちょっとぐらいで送料で300円とかって言うと結構高って思って、自分で作れるやんみたいな感じでちょっと作ってみようと思ったのがきっかけです。で、自分なりに作ったのがこういう感じなんですが、この、まあ、試作してますみたいなのを X で投稿したら、そのチョコベビー型を使ってらっしゃる方たちがちょっと期待してますみたいな、待ってますみたいな、ちょっとお声をたくさんいただいたので、やる気になって作りました。で、そのつぶやいた時に、あのチョコベビーの太いタイプも作ってくださいって言われて、私太いタイプがあるっていうことを知らんくて、急遽買って作った。あのね、このチョコベビーって細いから、このなんていうのかな、ここが3センチ以内に収めれやすい。あの郵便料金って3センチ超えると送料めっちゃ高なってくるから、3センチ以内に収めるっていうのが足の中でめっちゃ課題やって、で、まあ、チョコベビーは細いから、まあ、3センチ以内に収めることができるんやけど、この太っちょ、このデブベビーっていうらしいんですが、このデブベビー型のケースやと、こうセットして、ここの支えとなる両端のこの R の部分をサイドにつけると3センチ超えるんですね。でも、この R があることによって強度が増してて、R がないとこのただの L 字になっちゃって、パキッと行きやすい。なので絶対この R が欲しくて、っていうのでめっちゃ悩んだのもあり、で、あの丸筒用のやつも作ってほしいって言われて、あの今まで私丸筒、私はこのサイズしかないと思ってて、私もこれしか持ってなかった。で、丸筒用作ってくださいって言った方はこの長いタイプを持ってて、これも急遽買ってやってるんです。作りました。で、丸筒用いるかと思ったけど、欲しいって言ってくれたんで、それも作ろうと思って、これでも十分ハンズフリーにはなるかなとは思うんやけど、これがセットできたらいいのかなと思って、でこう当ててみたら、チョコベビー型と高さがそんなに変わらんくて、これ応用して作れるやんっていう感じで、その丸型とチョコベビー型のその一体型というか、この据え置きちょっと安定感の増したやつを作っ
ったんです。試作に試作を重ねて、このだから言ったら丸型やったら置きやすいように、この部分ね、ここの部分がカーブになってる感じでこうセットできて、こっちの方ちっちゃい方が背低いけど、ここが太いから、このこいつの太さにも両方使えるようにみたいな感じで作ったり、でもこのこいつって背低いから、ここのままビーズ入れると多分こぼれることもあるかなと思って、こいつ専用のお立ち台的な、あのこういうのも作って、こういうこうセットしてもらおうかなみたいな、めちゃめちゃ考えまくって、もう試作もう微調整の微調整でアホみたいに作って、めちゃめちゃ頑張ってこれっていうのが最終的にできたのがこれもう足ちょっと自画自賛させていただきたいんですが、もう全部置ける、チョコベビー、細ベビー、太ベビー、デブベビーで丸筒のロングショート全部置けるように作りました。まずこの細筒、この R があるので、もうそのままこうセットしてもらう感じです。普通にスッと置いてもらうだけ、奥まで差し込んでもらうだけで、チビはお立ち台をこうセットしてもらってこうなんです。でこのお立ち台にちょっと切り込みが入ってることによって、このチョコベビー型を交差す、じゃあちょっと揺れてもチョコベビー倒れない、倒れにくい。でもこのお立ち台ガードがないこなかったら、チョコベビーこうやってちょっと揺れたらポトンといっちゃうんで、もうそれを支える役にもあって、こういう感じで、あデブベビーね、デブベビーはもうそのままこれをスッとやってもらうっていう感じで、もう全部に対応できる形ができました。もうほんまに自分で感動してる。頑張っていろいろ調整した。この辺。というわけで、こちらを、今月の、第4土曜日の9時半から、4種対応型の新情報を販売させていただきます。お値段は、ちょっと850円となっております。まあ、個別に買うっていうか、この簡易型のやつよりはお高くはなるけど、この一セットで4つ対応できるので、そこまで何お高くないかなとは思ってます。今はチョコベビーの細いのしかないけど、太いの買った時にも対応できるし、丸ずつ買った時にも対応できるしっていうので、ちょっと頑張ったんで、よかったら、気になる方いらっしゃったらよろしくお願いします。ただわかるぞ、言いたいことわかる、めっちゃ便器に見えるやろめっとこれさ、太めで作って出た時はなんかちょっとパーマンのピーバッジみたいな感じのかなーみたいなって思ってたけど、ここをね、このお立ち台をつけたことによって完全に便器感がめちゃめちゃ増した。水洗便所にしか見えへんけども、まあその辺は気にしないでください。気にした負け。というわけで、これが新商品一つ目ね。で、これ、丸ずつ、チョコベビー型ってなったら、ビーズストレージボックス用もって、もしかしたら言う方いらっしゃるかと思うんですが、このね、海外の方が作ってる、
ビーズストレージボックスのその3種類対応のやつを一回作ってみたんやけど、これってまあここのライン、ここの切り込みに、ここのこの切り込みというかピコッと出ているのをこう合わせて入れてっていう感じで、まあ安定はしてるけど、このなんていうのかな、個体差もあるし、ここのバリ具合でちょっと入りにくいやつやったり、だからスライドして入れるからこの辺がちょっと傷ついたりするんですよっていうのと踏まえてというか、で3センチっていう送料ね、安く抑えても3センチの壁があるから細く作りたいんやけど、これ自体がもう太いから3センチに、すでにもう これって27ミリで作ってるんやけど、段ボールの箱とかも考慮して、なのでこの状態で切り込み入れる壁とか作るって絶対3センチ超えるんですよ。なので言ったらこの上からこうセットするなら、ここの下の部分別にいらんやんってなったんですよね。足がこうちょっと使ってみて、ここの下の部分全部浮くんやから別にいらんやんってなって、ちょっと作ってみたのがこの上の部分だけのやつなんで、こうスライドさせてセットするっていう感じだから、その こいつのケースのこのバリ具合とかによってもやっぱりこう擦れるのは変わらへんねんけど、こんな感じでするんやけど、それって足がよいしょ販売してるやつでも言ったら上から入れるのそんな大差ないやんみたいな、足のはなんていうのかな、ここに引っ掛けてもいいし、まあこう押す感じでも別にこれが邪魔やったらこうしてやってもいい。ただちょっとこう、そこまで安定悪くはないけどね。こっちの方がまあ真上にかぶさってる分安定感は増す。増すけど、まあ頑丈なというか、これに比べたら全然材料の量も多いし時間もかかるしっていうので、このタイプ作るとなるとこっちより高くなっちゃう。だったらこっちの方がいいやんって思うのね、私はね。なので試作というか、これはボツかなとは思ってます。なのでこれは今回の月末には販売しません。もしこの動画を見てそれでもちょっと気になるっていう方がいたら考えるかなっていう感じです。はい。で、机の上が散らばってきましたが、もう一つ新アイテム、先々月あたりからミニプレートっていうのをね販売させていただいてるんです。まあ蓋あんまり普段使えへんよっていう方のために作った、まあ普段こんな感じでやっといて、でもなんていうの、蓋線とビーズビャーってもうそのまま戻したい時に、これ中ないここに壁ないよりある方がこぼれにくくビーズケースに戻せるよねっていうための
このプレートを作ったんです。で、まあ言ったら、たくさん買ってくださる方いてて、言ったら、これ、4枚1セットみたいな感じでやってるのを、まあ3セット買うとかっていう方もちらほらいてて、持ってるトレーに全部セットしてくれてるんやなーって思ったんです。まあ基本こんな感じでスカスカするんやったら止めてねって言ってるんやけど、まあ、いちいちそのビーズなんていうのかな、あの例えばこのマスに分かれてるやつにつけてる人やったら、このマスにはまってるのをこういう感じでやるのはこの横の線があるからビーズケースにめっちゃ戻しにくくなるわけなので、あの普通の蓋やってこう下向けてビーズをマスから落として縦にして、でビーズをビーズケースに戻すっていう作業が必要になるんやけど、このマスタイプにつけてて手軽にビーズケースに戻そうと思ったら、こういう残りの蓋部分があったらめっちゃ便利やんっていう感じで、この残りの下の部分で後ろの部分もまあ試しに販売1枚からで販売してみようかなと思ってちょっと作ってみたんです。で、まあこれが SSS 兼用のロングタイプのサイズで、こっち側がショートなになります。なのでそのツイートなるサイズが変わってきて、これはツイになってるけど、このショートにこれやると足りなくなるんですね。なので長い蓋が必要になってくるっていうので、ちょっといろんな種類、ショートもロングも両方も使い分け、それに対応するのをちゃんと一つずつ用意した方がいいのか、もうなんていうのかな、ロングでもロングショートと対になる、説明下手くそやな相変わらず、このショートと対になる長い方の蓋を使ってもらっても、ちょっとはみ出るぐらいで使えんことはないから、まあ、節約しようと思ったらこっちのショートと対になるこのここがな、こっち長い方のプレートを1枚でも持ってもらってたらちょっと便利かなと。綺麗に収納しようと思ったらそれぞれのサイズに合うやつをまあ選んでもらったらいいかなと思うんです。ロングにショートのツイになるやつははみ出ます。そこだけちょっとね注意してもらいたいです。なのでこの SS タイプも同じ、ロングにショートとツイになるやつセットしたらはみ出る SS ん、これ今ショートセットします。セットしきれてないんだよ。で、こうショートと対になるこのここが長いタイプのやつはちゃんとセットできるけど、これねロングと対になるやつはここ開くよって感じ。だからロン、これはロングタイプをつけてたら。ロングとツイになるやつはきっちりサイズあるけど、ショートとツイになる長いやつつけたらややこしいね、はみ出る、サイズが違うよっていうのだけ
気をつけて、ご購入いただける方はそこを気をつけてください。M サイズに関しては、サイズ1種類しかないので、もう、こいつ、ちゃんと、一択です。ただ、まあ、切れ込みが入ってるから、ここ押さえるとたわみがちにはなるから、気をつけてあんまり押さえないようにって感じかな。うん。ここがね、やっぱり繋がってない分、たわみやすい感じになってます。はい。そんな感じ。もう言うことない?うん、久々。久々動画でちょっと説明下手くす、相変わらずの説明下手くそぶりが露呈したけど、こんな感じで新アイテム作りました。あ、ごめん、ほんでな、たまにちょいちょい関西弁がわからんみたいなコメントももらうんやけど、まあイントネーションはしゃあないわ。もう生まれも育ちも大阪やから。で、関西弁が、わからん。何喋ってるかわからへんって言われるんよ。だから、あっしは、ま、それが、イントネーションが違うだけで、その他の地域でも、伝わる言葉やと、思って喋ってる。けど、実は、他の地域では、違う言葉で喋られてるやつってあるやん。有名なやつやったら大阪やったら、なんて、片付けるっていうのを直すっていうみたいな。直すって言ったら修理のことやみたいな感じになるやん。そんな違い、その辺もう意識せずに喋ってるから、そういうのが分かれへんって。言われてんのかなとは思うんやけど、なんせそれが伝わる言葉なのか伝われへん言葉なのかがちょっと分かれへん。他の地域で使われてないのか使われてるのかっていうのも分かれへんし、関西弁じゃ何喋ってるか分かれへんってコメント書かれるだけやったら、どれに対して何が伝わってないんかなっていうのも、あっちも分かれへん。だから、この表現、どういう意味ですかみたいな感じでコメントもらったら、あ、すいません。で、これはこういう意味なんですって補足というかコメントで返せるんやけど、分かれへんだけ言われたら、あっちも分かれへん。何が分かれへんって思ってんのかが分かれへんっていうので、ちょっと今回も分かれへん言葉で喋ってることもあったら、それってどういう意味っていう感じで、聞いてもらえたら、ちゃんとお返事できるかなと思います。はい。そんな感じで、今月4月の27日、21時30分からまた販売させていただきます。このトイレ型に見える、4種類対応の錠と、ミニトレイに、対応、ついとなる、蓋。名前まだ決めてないけど、そんな感じのやつを販売予定でございますんで、またよろしくお願いします。で、今月のカラーは、先月グラデーション、ね、ちょっとパステル調のグラデーションのやつを販売させていただいたんですが、今回はちょっと濃いめのグラデーション。あと、パステルっぽいっていう感じの2色グラデーションみたいな感じの、まあちょっとグラデーションが3種類かな、今んとこ決まってんのな。うん。と、あとは濃い青のシルク系っていう感じです。また販売前になったら、写真撮ってアップするので、要チェックお願いします。ではまた。ありがとうございました。